再生回数がね、19.4M。 マジで再生すごく買う方は挙手お願いします。はい、せーの、どうもこんにちは、あけみです。ともかです。山です。アメリカで大バズりしているアマゾンで買える便利グッズを買ってみたー。今回は、はい、アメリカのその有名な TikToker の方で、うん、そのアマゾンで買える便利グッズをもう大量に紹介されている方がね、はい、いらっしゃるんですよね。そうです、レイチョー・ミーターズさんかな。ミーターズちょっと発音があれですけど、うん、まあ、その方がやってる、うん、Things You Didn't Know You Needed Off of Amazon っていうこうシリーズがあるんですよ。これみんなめっちゃ便利だからどうぞ買ってみたらみたいな感じでやってるシリーズやってるのよ、うん、その中でもうやっぱ鬼級にバズってるやつがいっぱいあるのよすごいんだねこの人マジで。だから面白いからちょっとぜひ見てみて。でその中でね5つ商品をピックアップして実際に買ってきたという、うん、ことでございます。楽しみ、はい、これ今日楽しみでした。楽しみですよ、中にはめちゃめちゃ便利でみんなも実際買ってみたくなるやつもねあると思いますから。本気で進めてるでしょ。いや、ギャグとかじゃないわけでしょ。ギャグとかじゃない。じゃあ本当にいいものなんだよね。そうそうそう、今日はちょっとフリみたいになっちゃうけどね。フリじゃないからね。そうそうそう、フリじゃない。本当に便利なやつを。そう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 、そう、うん、じゃあ早速一商品目はい、いきます。スキャンマーカーエアよでございます。何ですかこれは。こちらどのくらいバズってるかこの商品、はい、TikTok ですよ。視聴回数 5.5M 再生すごい。いいね数が 323K 大バズりでございます。これは大バズりだね。どういう商品かというと、日本語やら英語やら印刷されたやつをここでピーってスキャンするとデジタル変換してくれるっていうめちゃめちゃ便利なやつなんですよ。スマホとかPC にそのまま入力されるっていうことなんだよね。そういうこと。これすごいよね。こちらの金額がですね、13,300円で買いました。いい感じよねこんな感じです。キャップ、上のキャップ開けるとね、こんな感じ。この先端でテキストを読み取るから。実際やってみましょうよ。やってみようよ、うん、今回は iOS 版のアプリをインストールしてます、私のスマホに。こちらがアプリですね。はい、我々の本を使いましょう。せっかくですから。やったー、ね、行ってみたいと思います。はい、しました。おお、すごい。これあの左利きに設定してさ、逆からいったのよ。そうだよね。でもちゃんと読んだね。おお、行きました。できてる。すごいね。しかも、うん、このアプリ上でね、うん、翻訳してくれるの。これをそうなんです。訳してくれるんですよ。これで英語から日本語に変えてくれるんだよ。訳されたね。訳された。このモードで新たに英語をスキャンすると、うん、それがねそのまま日本語で現れるの。マジで。ほらー、すいません、わかりません。すごい。混ざってるやつは日本語と英語。ちょっとそれやってみようか。英語を読み取るモード。できるじゃん。できるじゃん。1行待たずにずっとやったから。あ、4行ぐらい。そう。いけてるかも。すごい。うわ、いけてるよね。4行分出たね。はぁ、すげえ。こういう箱になんか、うん、ホームページのリンクみたいなの書いてあるときあるじゃん、こういうやつ。これとかさ、これでさスキャンして。確かにね。はい、でこれをして、うん、これで検索すればページに行けると。いやすごいよ。わりかし、いろんな使い方できそう、うん、なんか勉強する人とかやっぱいいんじゃない、一番は。うん、そうだね、翻訳機能もあるし、うん、そうだね。でも若干この iOS 版のアプリを使ってるんだけど、うん、アプリの挙動が若干おかしいかも。スキャンは問題ないけど、なんか落ちたりするから、もしかしたら PC とかで使った方がよりいいかもね、うん、とは思った。こちら、うん、1万3000円で今の見ていただく機能ですけれども、はい、買う方は挙手お願いします。はい、せーの。おい買わないんかい。めちゃめちゃ便利って何なんだろう、お前ら。こういう作業はしないんだよ、うん、本読まないんです。そうね、俺も別に英語の勉強とかしないから、うん、基本的にあんまり使わないんだけど、うん、そう、家電っていう意味ですごいね、欲しいなって思って。ああ、いいじゃん、くれた。いいなんか、そういう意味では。一番持ってそうだよね。そうだね、そうだね、そうだね、そうだね。なんか一番持ってそうだし、一番使ってなさそうだし。そうだね、そうだね。見て、これ、すごいっしょ。二度と出てこない。もう二度と会話に出てこない。スキャンマーカーエアー。次の商品はですね、こちら、パンケーキミキサー&ディスペンサー。パンケーキって皆さん食べますよね。食べません。食べます。
す。はい、食べます。はい、食べますよ。エクスシングスに行きます。大好きです。はい、はい、大好きです。食べます、うん、食べますよね、大好き。こんな皆さん、パンケーキが大好きということで、この中に、うん、パンケーキの粉と生卵をドカーンと牛乳バーン入れて、この世界でバーンと混ぜてミックスができると、そのままこうやってピャーってホットプレートにディスペンスできるよっていう商品でございます。こちらなんとこのアメリカ的ですねこれはですね、 TikTok でどのくらいバズってるかというと、再生回数が 6M、 すごい、さっきより増えてるね。すごいよ。いいね数が 458K、 すごいすごい。これ実際使ってみましょうよ、これ、うん、はい、じゃあこちらにホットケーキミックスとね、卵と牛乳がありますので、これをひっくり返して、うん、これ開けますと、じゃあこれパンケーキミックス入れますよ、はい、そのまま、この間そのまんまですよ、これは。それが魅力的なんですよ、そうなんです。なんで顎そうなっちゃうんだよ、なんで顎しゃくれちゃうんだよ。なんかこういうのってこうさ、ダマになっちゃうとかさ、気にしたりするじゃん、なんか、うん、するよね、液体入れる順番とかさ、うん、だから何のためにこれがあるんですかと。なんないね、これなんないね、なるべやじゃあ次、卵。この卵は、ちょっとだけ賞味期限切れてるから大丈夫、大丈夫じゃないですよ、はい、ちょっとさ、大丈夫、この卵。大丈夫そうだね。大丈夫だね。次、牛乳を 100ml これ、あの、山ちゃんが買ってきてくれたんですけど、うん、牛乳お願いして。アンパンマンなの。そう、あ、いいじゃん。あ、これ、うん、これ、これ、これにこのシャカシャカ入れるか。で、蓋閉めるよ。はい、これを、シェーキングするの、はい、いくよ。で、こちら、ホッティングプレーティングに。いきますよ。はい。こうやって、下に向けて、押すと。そういうことでね。あ、でもいいじゃん、これ。確かに、まん丸になるね。うん。ダマなんてないでしょ。ほんとだね。じゃあ、まだ使い終わったら、これ、下閉めて。うん。完了。おー、いいじゃん。オッケー。なんか、手でやるよりもさ、上手じゃない、うん、上手。滑らかじゃない、滑らか。ね、俺もやってみて。やってやって。ほんとまん丸だよ、これね。半月ぐらいまん丸。うん。これでかくない、この容器。そうだね。だからもっと大量にさ、仕込めるようになってんだよ、ね、多分さ、この日本のさ、卵1個の割合で作るようなレベルで対応してるわけないんだろう ね。中身を一回この、おろすわ折れたそれで天空落としみたいなあるやん。これでめちゃめちゃ落ちましたから。あ、いい匂いしてきた。おー、おー、いいですね。いいね。こっちひっくり返しますよ、うん、はい、いきます。うん、おお、めちゃめちゃ美味しい。すげえ。ダマがないね、マジで、うん、全くない。なんで。これはね、美しいこれまでの料理企画で一番美味しそう。ほんとそう、何もしてないんだよ。そう。おお、いいね、いいね。お、いいじゃん、めっちゃ美味しそうじゃん。すごく美味しそうだね、なんか何をしてんのよじゃあこれでね、食べますか、うん、はい、何それ何くっつけてんだよ俺も何やらされてるのか分からなかった。いやいや、何をやろうとしたの。文字を書こうと思ったのよ、ここにたけちゃんハートみたいなのを書こうと思ってたわけ。あー、なるほどね。あー、そうかそうか、きっとこうなったなんだこれ羽だね、いわゆる餃子で言うね。そうそうそう美味しそうじゃないですか、はい、こんなに膨らんだの初めて。パンケーキ作った。確かに、なんかこんな感じで、うん、ふくらと厚みあるよね。うん、いただきます。おいしい、おいしい、おいしい、うん、いただきます。うん、いただきます。おいしい、おいしい。ふわふわだと思う、普通にやるよ。あ、そうなんだ。シェイカーでやるのがいいのかもね。いいかもね、うん、これは具合に空気が混ざって。ああ、確かにね、これ良くなるかもしれない。ちょっとパンケーキ作ってみようと思うかも、これを持っていたら、うんうん、一回もホットケーキ作ったことないけど、うん、こちらの商品の金額がですね、はい、Amazon で1500円で買いました。安いね。ではこちらの商品買いますか。お、すごい、すごい、おお、全員マジ、すごい、マジ、3人の意見が揃うなんて珍しい、すごいなこれね、私ね、あの、どら焼き屋さんやろうかなみたいな思った時期があって一回どら焼きを自分でこう家でなんか作ったところが時があったのよ。で、あんな綺麗にダマなしで丸くはできない、うん、めちゃめちゃいろんな方法で頑張ったの。
このやつを使って初めてあんな綺麗にできたから、うん、これはすげえぞってなって、どら焼き作ろうとしてんだこれで、うん、改善しようこれは、うん、山ちゃんはどうですか。いやこれさ、もう見てわかるけどさ、粉も散ってないし、うん、卵の殻も別に出てないし、ね、超綺麗に済むから、うん、便利だし楽だよね、めっちゃね。私ももしかしたら料理できるかな、これなら作れるかなっていう。一番いらないな。いや作ったことはないよ、それはパンケーキなんて、うん、これがあればこれからの人生はパンケーキがある人生になるかもしれないなと思って。あー、なるほどね。まず買ってから考えるタイプだから。まあでも3人1ということで、はい、素晴らしいですね。すごいね、パンケーキミックス、ミクサー&ディスペンサーさんでございます。次の商品、こちらミニヒートシーラー。何ですかこれは。こちらの商品はですね、はい、1回開けた袋をもう一度ピシューってくっつける、はいはい、開けたところを、はいはい、熱で、はい、っていう商品でございます。なるほど。これはおいくらなんですか。こちら値段はですね、2つセットで999円、はい、安い。再生回数がですね 11.5M。 やばいやばいやばい、すごい。もうトップレベルの動画だね。そうそうそう、マジで。いいね数が 852K。 すげえ。ということで、はい、使ってみましょうかこれ、はい、使ってみよう、はい、レイズのチップス、きました。これをここに挟むから、いきますよ、うん、ゆっくりめで、分厚ければ分厚いほどゆっくりめでいって、はいはい、でもし分厚すぎたらもう一回いきましょうっていうふうに書いてある。なるほど、熱でくっついてる。そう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 、はい、終わりました。これほら、うわすげえ、開かないから、開かない、閉じてる。そうそうそう、ただ、うん、ちょっとね、まあ慣れてなくて、うん、ゆっくりやりすぎちゃって、うん、ほらここね焼き切れちゃった。そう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 、うん、もうちょっと早くやる必要だったね。でもそうすればここら辺とかでいい感じにいったから、はい、まあ、でもさ、うん、綺麗なところもさ、ほらちゃんとこうやってさ閉じてはいるんだね。閉じてはいる、ほら下が、うん、だだ、またこうやって開けれますから、これすごい、すごいね、いいねこれ、うん。なんかさ、お菓子とかさ、まあ、ポテチとかさ、ここら辺で止めたいんだけど、このまま明日の朝になったらなんかもう美味しくなくなっちゃうみたいなさ、しけっちゃうというか、だからさ、食べようかなってなるのが、これができれば我慢できるかもね。確かに、うん、では、買う方は挙手でお願いします。買いますか。え、マジ買わないの。私は買わないですね。まずそんなにこうなる機会が個人的にはないのと、あーなるほど、あとパチってやつで止めるので、あ、いいかなあ、感じですね。はいはいはい、私はですね、はい、まあ、閉まるのが遅い。この遅さをやるよりも、うん、こうやってくるくるくるってやってクリックで止める方が便利。分かってないな。やっぱ家電ですからこれは。それだけかよ。家電だったけど買うんだもん。これがあれば、例えばじゃあお母さんが買ってきたポテチ、それをこっそり開けて一枚食べて、まずまず閉じて、でやればバレないですから。それ用に買おうかな。それはクリップじゃできないからね。開けたでしょ。そう、ガチ切れるよ、本当に。だから、漏れるの方がいいと思う。じゃあ、かけたら買いということで、はい、はい、わかりました。ミニヒートシーラーさんでした。ありがとうございました。次の商品、じゃインセクトポイズンリムーバー。ウシー。そう、そういうことです。単純ですね。どういうこと？こういう感じになってて、このポンプで、ね、肌に当ててキューってね吸引するのよ。で先端も傷跡というか刺され口の大きさに合わせてこれノズルを変えてくださいという風なものでございます。なるほど。蚊に刺されたとか、うん、なんか蜂に刺されたっていうのを応急処置するみたいな、そういうこと、そういうやつなんだ、うん、TikTok では、はい、再生回数がね 19.4M。 マジで再生見たことない。それはいいね数もね、やばいよ、 2.7M。 やばいやばいやばい。いいねが再生の 10% を超えることってマジでないの。しかもこの 19M とか再生のクラスで 2.7M いいねなんてマジでありえないぐらい、すごいね、すごい。動画中では蚊に刺された時にギューって吸引して、うん、そのモスキートの何ジュースみたいなやつ、かゆくさせてるやつ、モスキートジュース、モスキートジュースをこの吸引して取って、うん、この解放される機械ですみたいな感じで紹介されてる、はい、で実際商品のパッケージとか説明書を見てみると、この蜂に刺されたりとか毒蛇に刺された時にもうすぐにこの毒を抜かなきゃいけないから応急処置として使ってくださいみたいな感じで書いてあるね。へえ。あとね、このちっちゃい方のやつはスプリンター、ささくれのやつ、それもこのちっちゃい方の先端でなんかサックできるよみたいな。確かになんか蛇とかにさ噛まれたらこうやってこれ吸って出すみたいな応急処置やるもんね。やるよね。山ちゃんよく蛇にね噛まれてたりしてやってるもんね。毎日この音がいい、これ気持ちいいよ、この音。
ちなみにかけちゃん、さっきねこれのパッケージのふさふさの黒い部分やつなんか匂って、うわめっちゃいい匂いめちゃめちゃ興奮してたからいい匂いじゃん。なんか新品の靴のゴムの匂いなんだけどさ、うんうん、俺ここにこうやってさくっつけてさ、俺ずっとこのままでいられるわそんなわけないでしょいやマジでいい匂いなんだよこれ。革の匂いっていい匂いじゃない。いやちょっとわかんないよ。逆にこのお酢、お酢のなんかお酢のいい変なやつ。じゃあちょっとかけちゃんに、テストしたいと思います。じゃあこっちのでっかい方からね、かけ刺された時はこのでっかい方でやる。そうです。こう刺さるとして、うん、ポッて当てて、うん、すごい、おっこんな感じでね。あ、なるほどね。痛くはないね、別に。うんうんうん、めっちゃ吸われてる感じはある。はいはいはい、そうなんだ、うん、私も自分でやったんだけど、うん、自身に、うん、なんかこの吸引力で、うん、蚊のジュースは取れるのか、うん、っていうふうに思うぐらい、なんかそんなにこうきつい吸引じゃないんだよね、うん、そうだね、うん、でも3回ぐらいやってくださいみたいな書いてあるね。はいはいはい、はい、3回ぐらいやってようやく。しかも結構時間かけんの、吸引したままにしとく。上にしたままなんか1分。ああ説明書がそういうふうに書いてある、うん、でもね、そうやれば吸うかもなって感じもするかも。結構ギューってなってる感じがするから。なるほどね。ちっちゃい方でこれいきたいと思いますね、うん、はい、引っ張ってるマックス。え、全然わかんないんだけど。ほんと、じゃあ抜いてみるよ、このまま。いい音したね。いい音する後にはなってる、うん、だからなんか吸われてはいたんだろうね、うん、線はなんか深いような。そうだね、こっちの方が色が濃い感じする、うん。でもこれなんかちょっとほんと刺さった時にやってみたいね。そうなんだよね。これはやってみないとその凄さが分かんない気がするけど、これででも本当に痒くなくなるのってすごくない？すごいすごい。なんか応急処置としてはマジで使えるんじゃない？ね、こちら買う人。おお、蚊に刺された時ってやっぱり、うん、いろんな商品があるじゃない、無比だったりとかさ、うんうんうん、でもこういう、うん、アプローチは初めて。確かに、うん、根本的に解決するっていう。そうそうそう、だから今回さテストできなかったから、うん、ぜひこれを買って本当に刺された時にやってみたいと思う。確かに確かに確かに。全然変わらなかったらすぐに捨てるけどあ、だってこれいくらなんだっけ。金額はですね971円。おお、まあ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 、私はちょっとあの外に行かないんで自分はあと家電じゃない。家電であるかないかは大事なんだね。電動だったら買ってた電動でこのヒーンこちらインセクトポイズンリムーバーでございました。ありがとうございます。じゃあ次の商品いきたいと思います、はい、こちらボンディックの液体プラスチック接着剤。こちらはですね、要はボンドなんだけど、うん、ボンドみたいな液体をなんか出して、うん、それをユーブレット当てるとなんかこう固体になるっていう、そういう物質っていうか、ね、プラスチック、うん、金属、木材、石、レンガ、ガラス、セラミックなど、何でもいけるじゃん、に対応してます。こんな感じね。ちょっと魔法のステッキ感若干あるかも。例えばこのパッケージの裏に書いてあるのはスマホのさ充電ケーブルが、うん、中身がちょっと見えちゃってる的な、そうそうそう、うん、それをなんかくっつけたりとか、プラモデル作成とか DIY、ホビー、アクセサリー、パイプの水漏れ、結構強力なのかな。強力なんじゃない。値段はですね、2450円で買いました。意外と意外と安い、うん、TikTok で再生回数が 18.9M。 これもすごい、これ凄まじいね。いいね数が 2.8M。 え、いいねさっきより多くね。いいねさっきより多いね、これすげえ。今日で一番バズってるやつだね。早速使ってみますか。はい、使ってみましょう、はい、折れたプラスチックスプーンを用意しましたので、うん、これをくっつけてみよう。これね、取れるんだけど、この中に、うん、あの液体が入ってる、うんうん、すごいです。引っ張ると、こっちねこれをここに垂らしてすぐにこの UV で当てるという感じでございます。すぐじゃなくてもいいんだ、別にいいっぽい。あ、オッケーオッケーオッケー。当てるまでは逆に固まらない。それいいね、でもね、うん、くっつけました。固まるのこれで。なんか4秒ぐらい照射って書いてあるんですけど。4秒ね、オッケー了解。1、2、3、4、離してみて。おおおお、くっついてる。くっついたね。まあ強度ですよね、気になるのは。もともとこのプラスチックスプーンをへし折ったから、うん、隙間が空いちゃってんだよ、ね、そうだね、確かに。もうちょっとここを埋めた方がいい気がする。1、2、3、4。やっぱ4秒じゃ変わるんだよね、ちょっと不安なんか分かんない、固まってんのかどうか。そうだね、色変わるとかでもないしね。ね、あ、固まってる。はい、あ、違う、ベタベタしてない、うん、普通の瞬間接着剤はさ、やっぱこう塗って
あってやんなきゃいけないけど、うん、塗ってカチッってやった状態で照らせばいいから、照らすまで固まんないっていう安心感がある。強度で言うと折れちゃうね、あの思いっきりやると。なんかアロンアルファとかみたいなやつをガチガチにしたら結構硬いじゃん、あれって、うん、あれみたいにはならないかもしれない、もしかしたらね。ではこちら買う方表紙お願いします。はい、ゼロです。ゼロということで、僕あの家で DIY をよくするんですけど、ああそうですよね、光を当てないとくっつかないんですよ、逆に言うと。逆にね、だからこう木と木をこうくっつけちゃうと、うん、照らせないんだよね、この接着面を。 なのでちょっと使いづらいなと。私はですね、DIY をやらないので、うん、いりません。私はその、やっぱ家電をね、すごく買うから、はいはい、家電のなんかがパーツが折れちゃうとかって結構あるったりするからさ、はいはい、いいかなと思ったんだけど、ちょっと強度が心配だった。でも、すごいね、魅力的ではある。だから子供の夏休みの工作とかはすごい楽しそう。これで作ったら楽しいんじゃないかなって思った。でも俺は子供じゃないんで、俺はもう大人なんで、買えません。ということで、はい、我々いるいらないみたいな投票してさ、うん、本当に個人的なやつだったけどさ、うん、こういうのとかさ、やっぱこれめっちゃ必要だったとかさ、うん、いると思う。めっちゃこれ私にやってるやつ便利っていうのはフィットする人がいると思う。そうだね、うんうん、得票的には悪かったけど、これとかね、やっぱすごいいいと思うよ。この文字スキャンするやつめっちゃ使うって人が絶対いると思う、うんうん、ということで、アメリカで、うん、大バズりしている便利商品、はい、Amazon で買えるもの編でございました。はい、これ欲しいなって思ってる方、Amazon から、見つけられるので、ぜひ探して買ってみてください。はい、ではこの動画が面白いと思った方はぜひ高評価お願いします。チャンネル登録も合わせてお願いします。じゃあまたお会いしましょう。じゃあねー。テンション上がり具合だとさ、うん、これこの2つかなと思ったんだけど、これもうすげーってなったね。なったね、これはマジで。これもなんかさ、うわすごい焼けた、ほんとびっくりした。したよ、だって焼いたことないんでしょ。あるよ。焼いたことはあるよ。焼いたことはあるけど、一人暮らしではない。